ほえです。はい、ということで今回は自分が好きな人ならクイズ100問正解できる説ということで今からお互いに自分が一番この人のことが好きだ、はい、別に異性同性構わない、どっちでも、その方のウィキペディアをお互いが見合って、お互いというか片方が見て、うん、その中から問題を出して答えれるでしょっていう、そういうクイズになっております。こちら一旦篠田麻里子でいっとこか。ですよねー、一旦いっとこかですよねー。一旦ね。ではですね、篠田麻里子のオフィシャルファンクラブの名前は何でしょう。わからないなあ、麻里子様のお利口様でファイナルさ、ファイナルさ、残念、正解は、マリッコでした。あ、はい、続きまして、ね、篠田麻里子が2008年11月号から2018年7月号まで専属モデルを務めた女性誌の名前を答えろ。多分やけどな、はい、モア、ファイナルアンサー、ファイナルアンサー、正解。よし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 、モアですこれは、うん、はい、はい、篠田麻里子が出演した映画を答えなさ い, いドラマは分かるんやけどな、ドラマは多分大切なものは全部君が教えてくれたみたいなやつ出てるんやけど、佐渡島までの佐渡の九泉、ファイナルさん、ファイナルさん映画にするほどじゃないんよな、はい、残念、正解は、リアル鬼ごっこです。あ、はいはいはい、2006年1月 AKB48 の12曲の歌と振り付けを覚えろ、時間は次の公演まで何日間という状況を条件をそこかむずー、俺でもなー、そのエピソードな、2日とかちゃうかな、2日、ファイナルさん、ファイナルさん、ではもう戻れません。ちゃんとやってやるんやったらなやるんやったらちゃんとやって、ではもうこの750万円には戻れませんってやって、750篠田には戻れません。ああ、ティルルー、残念、前回は4日でした。あ、惜しい。じゃあどうぞ、次あなたの番なんで、はい、1人選んでください、はい、乃木坂46の斉藤飛鳥さんでお願いします。はい、斉藤飛鳥、斉藤飛鳥さん、血液型は何型でしょうAB 型、ファイナルアンサー、ファイナルアンサー、残念、あーもうちょっと、答えは O 型でございます。あー、そんな気もした当たり前やろ、そんな気もしたよ、そらそらそらそうやろはい、斉藤飛鳥さん、あー、やばい、初めて斉藤飛鳥さんが乃木坂46のシングル曲のセンターを務めることになったのはなんという曲。裸足でサマーでございます。ファイナルアンサー、ファイナルアンサー、正解という。あざす。この辺りからですね、本当に斉藤飛鳥さんの人気非常に確固たるものになってきます。この辺りから本当に確固たるものになってきます。それウィキに書いてあんの？書いてません。書いてません、そんなこと。でもビシビシ伝わります。それが、はい、ビシビシ伝わります。年表とか見たら多分、はい、そっからバチバチ伸びてる。ビシビシ伝わります、はい。ソロの写真集を出します。はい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 。ソロの写真集、はいはいはい、持ってますか？持ってます。その写真集の初回週間推定売り上げのは約、じゃあ試写誤入して約何万部。初回推定って1週間、最初の1週間の売り上げでございます。1万から9万のどこかです。あー、いや、うん、数字だけでいいです。6万部、はい、ファイナルさん、ファイナルさん、正解！よっしゃ正解でございます。しゃ、なんと、やば、あなたが持っているその写真集、はいはい、これなんて言うんですか、塩に騒ぐ、塩祭ですか、はい、はい、最初の1万、1週間で5万8千部、つまり約6万部ですね、死者誤入と言いましたから。正解でございます。正解でございます。はい。誰だ？トゥルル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 ル
パブロ・ディエゴ・ホセ・フランシスコ・デ・パウラ・ファン・ネポモ・ルイス・イ・ピカソ。なんか こうやるのありますよね、こうやって。あ、それ下手なやつやるやつですね。いや、うまいやつだ、どうやった。うまい。普通に握ってんねん、マスク。うん、握ってんねん、これ。うん、でもこれ。おもろっ、めっちゃ器用やな、自分。うまくなってない。カメラは簡単やけど、あの、ぽく見える。もう一回やって。これで消すやつ。消して。ん？あるのに。これ握るって。うん。すごい。でもやって、じゃやっといて一回。え？うん。そんな？あ、ちょっと待って。払えばいいんだろう、おい。ほらよ、50円が10円に変わった。え、ダメじゃん。いつの消費税渡してる。 10% だろ、10%。いつの消費税払ってんだ。そういう調節あるの。あの指もう一回短くなるやつやって。あ、長くなるやつ。あ、長くなるやつやって。なんで？なんで？それでもめっちゃ上手。そういえば、トランプありますよ。トランプも。トランプ系マジで。なぜ？まあ、そんなまっすぐにしか効かないからこれ。うまい、めっちゃうまい、めちゃくちゃ上手。どの手か全然わからない。これはもう多分絶対わかんない。誰聞いてもわかんない。もう一回もう一回。マジ？え？似てるわ。似てんのよ。ちょっとなんか色とか変わってくんないと。モロデジナ、これすごい時だけど本当は。種見てもすごくない？これ。すごい。すげえ。そうでしょ。デッキモロデジナ。それを見た上でこっち向けて、こっち向かってやって。うまい。その後の処理がここに実は戻ってんだから。早っ。早っ。これ絶対バレない。バレたことない。だからみんなそっち目行くからってことか。うん、普通に残ってる方見ないでしょ、デッキをこうやって。うん、見ない。うわ、すげえ、すごっ。これめっちゃいいね。すっごい。確かに。いや、持つ場所がまずね、この2つの指で。ゆきさんやばいっすね。そうするとさ、下サイド開くじゃん。これ中指で下にゆっくり下げるだけでカード後ろに回るよ。え、こうってことか。そう、少し浮かすだけ移動しやすいよ。すごっ。滑った。そんな素早くいけます？ちょっと上がってる。すごい。え、なんか階段みたいな。なんか真ん中に入れて上がってくるみたいなやつ。なんかあれやよく、うん、見ててくださいねっつって真ん中にトントントンって入れさして、うん、上に上がってくるみたいな。だからまあこうやってあんじゃん。これ真ん中に入れんじゃん、こうやって。どこでしょう。天才、天才。レベル相当高いと思う。ちょっと。素人にしては相当強い。今度ちょっとマジックショーを見てみてくださいよ、これ1枚いいんですか。いいですよ。やった。じゃあこれ、じゃあこれジョーカーなんで見てください。え、嘘やん。ジョーカー見ちゃった。え、そういった場合はどうするんですか。いや、まあ違う手品にするけど。え、すごい。あ、そういうことです。なんで私ジョーカー引いちゃったんだろう、さっき。絶対一人なのジョーカー引くのよ、これ。絶対ジョーカー引くんですか。うん、スピード調整だけど。え、じゃあ私まんまと引っかかったってことですか。そう。やられた。スピード調整。やられたぜ。何も考えずに引いたら絶対ジョーカー引かせられる。ちょっとブレイクって言ってずらしておいて、これね、ジョーカー引いてって言って、スピードを変えてって、これジョーカーみたいな。これ誕生日にハッピーバースデーってやったらめっちゃ持ってる。うわー、キザだなー。やってるんですか。やったことはないです。やろ、企画で。やったことはない。
企画でやってほしいね、ぜひね。今回の企画はスピード調整でほんまにそうなんだ。かっこよすぎた。